じゃあ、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 はい。セブンデイズトゥダイアルファ 19.1 やっていきたいと思います。今回はですね、できれば発電機、もうそろそろ作っていきたいなと思うんですけども、発電機ですよね。発電機が作っても、その他のやつが作れるかっていう問題。発電機ってどこにあるんだっけ？ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。発電機ってないんっけ？あるよね。あれ発電機っていう概念があるじゃん。発電バンク。これ。これを作りたいですね。多分他になんか作れるやつあるかな。蓄電機みたいなのもあったよな。発電バンク持ってるんだけど、俺。そう。この発電バンクで電気を作り、電気タイマーリレー的なやつ。これで作れるんですよ。ちょっと待ってね。電気タイマーリレー。電気配線リレー。電気配線リレーの方がいいよ。これで結構遠くまで行かせることができます。行かせることができます。行かせるって。電気を届けることができると。もう一個作っとくか、一応。で、この電球とかが光るようになるんですよね。電球とかも作っちゃうかも。作れるんだったら。シャッター式ガレージ扉。多分こういうのも電気が必要なはず。バッテリーバンクある。バッテリーバンクはちょっとよくわかんないんだよな。作るか、バッテリーバンク。一応ね。一応っておかしい。で、この放題。自動放題。が動かせると。位置と感知センサー。これか。10個ぐらい作っとくか。ベーシック電工業用照明。照明。明るい方がいいよなぁ、でも。じゃ、これをどこに置くかなんですよね。PVE なんで、結構適当なところに置いても大丈夫かなっていう気はしてますけど。一個とりあえずここに置いちゃうか。で、これ、取れるもんね。うん。エンジンがいっぱいいると。
でもエンジンいっぱい持ってると。燃料がいるんだよね。たくさん。あ、こう、いや、まだオンじゃなくていいか。オフでいいや。最大300。で、このリレーで、あれ作れるんかな。結構迎撃のやつを作りたい。名前がわかんないんだよな。名前がわかんないな。あのあれですよ。回って切るやつですよ。名前がわかんない。回って切るやつ。シンプルで。あ、そう、ブレードトラップ。そうそうそう。ブレードトラップ。あ、オイルがあれば作れるんだ。ちょっと待てよ。オイル。めちゃめちゃあるやん、オイル。作りたいな。鉄がいるんで、鉄、鉛、砂がいるな。ブレードトラップを作り、ジュバジュバ切れれば、結構落ちちゃった。強いんじゃないかと思います。ブレードトラップ作れれば。もうこいつとかに頼らなくても、結構いけるんじゃないかな。で、それを届けるために、必要だよね。で、内側の方がいいよな。ここにブレードトラップ置けたらいいよな。そんないらないわ。これはいるわ。何が足りないんだ。機械部品とか足りないんだ。全然持つか。オイル。5個ぐらい欲しい。あ、作れる。でも実際この辺は後回しでいいわ。
でもエンジンがこれで使っちゃったからなくなっちゃったんだよね。で、これを使い、ツイット、ツイット、ツイット。これ電気配線リレー。SMG。ハンドガンパーツ。オイルね。オイルシューター機関で作れるんだ。作っちゃおう。ハンドガンパーツ。いや、ちょっと待って、もう一回見てこう。ハンドガンパーツ、オイル、スチール入れだ。固まった、ちょっと待って。ハンドパーツ結構あるよね。ほら。ゾンビっぽいの来たんじゃない？あー、いいかもじゃん。これだけ？気持ち悪い。頭。いや、できた。ロボット砲だね。あっ、ちょっと待って、ブレードトラップ置くのはいいけど、俺らが登れなくなるのはダメだな。15個いるんか。時間かかるな。あ、持ってるよ。もう5のマックスのナイフ。ハボシチュー。飲んじゃう。
時間かかるんだな。これ敷き詰めていくか。この間に。でも結構、壊されてんな。あ、いいやん。もったいな。ダメージは少ないけど、動きが遅くなるっていう。そういうやつですね。あらー、もったいない。こっちは全然壊されてないんだよな。うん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 。おはよう。聞いたー。今の俺の経験値になったのか。走れないんだ。なんでだ。作れる。スプレーがトラップ行ってった。こう、どこに置くかだよな。ここに置くのあるじゃない。どうこう、俺も危ないかな。なんとかなるんじゃないか。と思ってる。
なんとかなるんじゃないかと思ってる。思ってしまっている。ちょっとこれ、ブレードトラップ等々ができるまで時間があるんで、遊びに行きますか。オイルシェル欲しいですね。でもガソリンが結構使うようになるんで、オイルが必要になってくること。飲む来てそうだけど、いないんか。一応、夜になったら戻るんで。おるよ。おるやん。ほら。当たんねえんですよ。ここにも鉄があるんだ。ここも鉄あるからな。
ああ、もうちょい夜だな。うわあ、全然取れてない。コーヒー持ってくればよかったな。戻りますか、そろそろ。OK。いいね。ブレードトラップ。ダブルブレードトラップ。いいんじゃないですか。じゃあ試しに動かしてみる。あん。うわ、回ってる、回ってる。俺も食らうんかな。食らう。怖い。めちゃめちゃ嫌な音したね。止めろ。ちょっとブレード用のスイッチが欲しいな。なかったっけ？あるじゃん。こうして、こっちオンにしても、こっち動かないから、なるほど。おい、これいいじゃん。オッケーオッケー。これで、他にもどっかブレード置きたいよな。こ
こどういいじゃん。いいじゃん、いいじゃん。うんうん。面白い面白い。これがラストのブレードドロップか。結構作れるんだな。結構うるさいな、お前。もう一個作れる。
バッテリーバンクね。バッテリーバンクってどこに、どういう風に使うんだろう。よくわかんないんだよな。これどうやって切るんだろうな。バッテリーバンクってなんだわかんねえな。修理できねえんだ。今いらない。僕でいいし。
違うよ。違うよ。もう一個のバッテリーバック。よし。鉛取りか。コーヒー持ってくか。これで結構取れるはず。朝なるの早いな。
あまり取れなかったな、あまり。まあ、一緒。あ、でも鉄もいるんだな。粘土もなくなってきたな。OK、これで結構な、ミネラル対策になったんじゃないですかね。オフ。これ、こいつをどこに置くかだな。こいつどこに置こう。ここに置くか。やっぱり。動力ね。なるほど。あ、いた、あ、いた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 。動力。これか。もしかして届かない可能性あるよな。届く、届く、届く。玉。玉。もう一矢置けるんだ。あ、方向が違う。痛い痛い痛い。痛い痛い痛い。痛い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 。じゃあ持っていくか。
痛い痛い痛い。ダイヤフロック。これでいけるんじゃないでしょうか。こっちは。けでしょ、これで。相当いい感じになったんじゃないか。あ、今、よいしょ、消えた。消えた。何もない。なんだこのテクスチャーは。消えてるじゃん。ちょっと待ってよ。勘弁して。消えた。一応あるけど。オッケー。これって動いてるの？バッテリーバンクってなんだ？よくわかんないね。
こんな感じですかね。とりあえずは。よし。探索行きますか。ブッシュは取ったんで、全部消していきます。OK。この、ブックと地下行きますね。いや、地下は行ったか。ブック行けるか。え、危な、地雷やん。危な。よし、このままブックで。ゴー、ブック。ブック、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 ブック。ダメだ。なんでもない。で、地下行くか、地下。ちょっと待って、ここ面白そう。あ、一回行ったな。え、あ、新しい。え、新しいゾンビじゃん。これ。あら。あら、まあ。これ結構なんか簡単な作りなのに美味しいな。いいもの置いてある。まあ、ここから上登れる。いや、上登っても登れるんだ。意味ないじゃん。ゴミの山。終わり。こんなもんか。
ションはこれで終わり？終わりか。おい。おへへ。簡単なのに熱いな。いや、なんか、熱い武器はなかった。いいアイテムなかった。ねえんだ。何もない。うん。いいのないなぁ。そんなもんか。この家か。この家は期待できそう。入れなーい。無理やり入る。
近いじゃん。で、こう来て、ぐるっと回って、ぐるっと回って、OK、何もないと。なんでやねん。なんかあれ、なんかなんでリロードいやー、レシピあるやん。何より奇襲が成功すると、ターゲットのキダウンは、いいね。あー、マージン作れるわー。これはでかい。これはでかいよ。終わりか。終わりか。何もないんかい。近いね、上よ。もうなんかあったんだ。細なるほど。ここだよね。大量に出てくる。はい、おいでー。
けないんだよ。いらないな。チェーンソーこんないっぱいいらないな。あれ外出た。違うよ。この上に行きたいんだよ。あれあれよし。いや、本来だけど、ここどうやって行くの？この奥はなんもない感じ。なんもないんだ。なんもない。掘ったらなんか出てくるとかではなく、なんもないんだ。そう、なんもないんだ。うん、本当に何もないんだ。あ、バレルついてる。つけるじゃん、バレル。ああ、なるほど。ついてるからね。面白そう。
上に行くよー。からなんだ。なるほど。怖っ。こちら置いてあるじゃん。出た。うわぁ、出た。いらない。おい。やら遊んでて。なるほど。ここに行くんだ。はぁ、これやばい。6出たわ。ちょっと待って、6出たんだけど。ちょっと待ってよ、ちょっと待って、ちょっと待ってよ。6出たじゃん、6。6出たって。やばいやばい。6出た、6出た。すごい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 。戻ろう戻ろう戻ろう。戻ろう戻ろう。これは戻ろう。急ぎで戻りたい。目の前バイク。いいね。ちょっと戻ろうか。終わり？
るほど。なんかある、いいやつ。何もない。まあ、そうだろうな。いらないもんな。いらない。欲しいのなんもないな。この辺。欲しいの。なんも使える。あとは、いらないよな。トイレ。じゃあ戻りました。ちょっと次は、ちょっと待って。
このオーガーで、粘土取れるんじゃない？いやー、6いいなー。オーガーの6。オーガーの6いいわー。
おお、綺麗なさらちにしよう。うわ、思ってないな。欲しいな。うわ。今レンチこんなもんか。もう行くか。帰りましょう。
消えるんだね、やっぱり。うわ、これめちゃめちゃいいやん。
ビビる。ああ。こんなもんか。さあ。筋肉、稲妻走る。やろいって。
めちゃめちゃ強化しような。いいね。修理しないといけないんだ。もう、足りな、あいつ。おい。
OK。OK。おーし。スキルどうなんだろうな。石。自動兵器。スタンバトン。スタンバトンいらないんだよな。リップファイヤーのせい。この辺はありがたいな。あとはもうありがたい。
とは、この辺だよね。トントントン。そうトントントン。いくらか増やせる。ライフ。これ。OK。結構強くなってるかな。よしよしよし。よっしゃ。では、この辺で、今回は終わりにしたいと思います。また次回もよろしくお願いします。ではでは、バイチャー